ちょっと水があんま起きないけどな。おー、気持ちいいね。よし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 。よっしゃー、ゲットー。いやー、楽しいね。ファースト皿釣れますね。でも釣られとんな、ここのマス。よいしょ、マスちゃん、32、3ぐらいですけど、ファースト皿で釣りました。楽しい。